こんにちは。現在2015年6月15日月曜日午後15時というわけで今年も始まりました。E3! ロサンゼルスでやります。エレクトリックエンターテインメントエキスポ、世界最大のゲームショーでございます。まず最初に、申し訳ございません。今年私 E3 行くことができませんでした。去年行けたんですけど、今年はダメでした。申し訳ないです。来年また行けるように頑張りたいと思います。そして E3 の速報をね、どんどん出して今年は行こうかなと思っております。午前、先ほどね、11時からカンファレンススタートしております。まず、ベセスタ来ました。なんと、フォールアウト4発売日決定でございます。もう、いきなり決定と、フォールアウト4。そして、ドゥーム初代 FPS とでも言うべき Doom 新作なんと発表でございます。そして、ディスオナード続編2ということでディスオナード2が発表。そして個人的に一番驚きまして、今すごくまだ興奮が冷めやらぬ感じなんですが、ザ・エルダースクロール・レジェンズ、エルダースクロールの最新作が発表でございます。しかもなんとカードゲーム、エルダースクロール最新作は戦略系カードゲームということでございます。しかもハードウェアが iPad、 PC と iPad でございますよ。まず順を追って話していきましょう。ドゥームから行きましょうか。じゃあ、ドゥーム、新作ですね。もう、10年以上前ですよ、ドゥーム最初のやつ。もう、ほんと初代 FPS と呼ぶにふさわしいというか、まあ、実際そうなんですけど、ドゥームの新しいものを出すと、PS4、Xbox One、PC で、2016年春、発売予定ということになってるんですね。懐かしいですね。ドゥーム。なんかもうドゥームっていうと、みんな大好きで、その、いわゆる現在で言うと、プリンターあるじゃん。複合機みたいな CPU で、ドゥームがもう動かせるんですよ。初代のドゥームね。コンビニに置いてあるような複合機の、ここに液晶ついてるじゃん。ここ押せる。そこの液晶でドゥームを遊べるようにしたみたいな、そういうファン動画とかもね、YouTube にあったりっていう、そのぐらい愛されている、まあ、歴史的なゲームですよ、ドゥームの新作ということで、トレーラーが、もう YouTube に上がっているんで、見ると、まあ、フル画面にしてね、でかいディスプレイで、最高画質にして見ると、まあ、グロい。グロいですね。ゴア表現がすごい。まあこれは絶対規制されるでしょうね、日本に入ってくるときに。そしてなんというか大味な感じは受けましたね。まあトレーラーですけど、まあドゥームといえばドゥームなんですよ。やっぱりドゥームっぽい、ドゥームっぽいっていうのよくわかんないですけど、まあそのゴアっぽいし、こうバッサバッサ行く感じの、その、ただの FPS っていうんではなく、なんだろうね、もっと、悪く言えば大雑把。よく言うと、大掛かりな感じのイメージを受けました。トレーラーがよくできてる。とにかく。もうやってる感じがもう味わえます。でっかい画面で、ディスプレイこう近くで見て、没入感が半端ない。トレーラーの作り方がすごい良かったですね。もう、コントローラー擬似的に持ってなんか やっちゃえばもう動いてる感じがしました。ドゥーム、すごいですね。そして、ディスオナード2。2個続けての、ゴアっぽいものが来ましたね。グロいですよ。ディスオナード1の時に、そもそも日本版が、表現たくさんかかっていた、ですよね。一個覚えてるのが、ネズミがブワー奥から来て、まあ人間をね、ぐしゃぐしゃぐしゃってやって、内臓ブワーみたいなシーンがあったんですけど、それが確か日本に入ってきた時に規制がかかってたんですよね。まあ、その内臓部分とかって大体規制かかるじゃないですか、どのゲームも。あとは、その、悪魔、このところとかね。っていうのが、ディスオナード1の時は規制がかかっていて、
今回もまあかかるんじゃないかなと思いますよね。どうなんのかはわからないですが、一応ね、そのディスワード1の続き、あの主人公の女の人みたいの、ミニタイのっていうかいたじゃん、あの人の続きらしいんですけど、正直あんまりもう覚えてなくて、私の方が申し訳ないんですけど、まあやり直すかっていうとさすがにそれはないんで、でトレーラーの感想なんですけど、ものすごくアートティックというか綺麗、単純に綺麗は綺麗なんですよ。もうどのトレーラー見てもおそらく今年の E3、 まあまだベセスタですけど、全部見ていけばおそらく全部綺麗なんですよ。プレイステーション4と Xbox One が熟成されてきてるんで、もう全部綺麗なんですよ、おそらくね。プリレンダーもう綺麗なんですよ、レンダリング綺麗なんですよ。なんだけど、その綺麗は綺麗じゃなく、そのアートティックなイメージがすごく私は感じましたね。まあそのベセスターといえばやっぱなんか若干暗い黒っぽいイメージと、なんだろう、芸術でいうところのレンブラントみたいな印象を私は持っているんですよ。なんだっけ、光の魔術師とか呼ばれてたんだっけ、闇光と闇じゃないか、そう、その油絵とかのね、レンブラントみたいな印象が私個人的ですよあって、すごくそのディスオーナードのね、トレーラーを見るとそのイメージを受けましたね。で、動きとかもあるんだけど、単純にそのトレーラーからスクリーンショットバシャって抜いたとしたら1枚の絵画になるぐらいの、綺麗さ、綺麗さじゃないんだよ、あの芸術性を持ってました。ただそれが綺麗さ、あまりに私の中で良すぎてゲーム性ってあんま描けないなっていうのが思っちゃいましたね、ディスオナードに関しては。なんかあの絵で動けばもういいかなっていう感じ、その絵が綺麗だからいいんじゃなく、その見てて美しいっていう芸術性がある映像だなと思いました。で、フォールアウト4、北米にて2015年11月10日発売決定。もう今年なんですね。早いです。まあ、見た感じは、フォールアウトの続編ということで、非常に、まあ、難しいよな。これも日本で。トレーラーでね、キノコ具の具もバカーン言ってるからね。まあ、でもまあ、それがフォールアウトだから。しょうがないよ。放射能の世界がフォールアウトだから、なんていうか、今の日本にそぐわないよ、そぐわないから、果たしてどうなるのかちょっとわかんないんだけど、その、まあね、日本の会社じゃないし、そこは、規制入りまくったりね、発売できないってことはないはずだから、その、規制がどの程度入るかっていうのがもし嫌であれば、もう今の環境であればね、輸入してしまえばいいんで、もしくはね、Steam で英語版買えばいいっていう話なんで、いいんじゃないかなと思いますね。で、まあ見た感じはフォールアウト3よりなんか若干明るかった。フォールアウト3のもっとどんより感が PV ではなんか若干、なんだっけ、あれあったじゃん、名前出てこないな、ラストオブアースだ、ラストオブアースっぽいイメージを受けたんですが、まあ遊んでいけばラストオブアースのような終末論というよりも、放射能の感じなんだろうなと思います。ちゃんとキノコ群もバーン来てたんで。で、一歩、あるんですけど、ピップボーイってやったじゃない、前回でも、なんかこういう機械が同梱される超スペシャル版みたいのが今回は出るみたいで、まあ、ピップボーイみたいなのをつけるんですよ。ついてて、ピップボーイが、その、リアルピップボーイがついてるパックが出るらしいんですけど、そういうのって、毎回、例年というか、毎回のごとく、北米とかでは
ものすごいこのガーンっていうのが出るんだけど、日本ではないんですね。日本に入ってきたものに関してはそういう特典ものっていうのは入ってこないんですよ。なんだっけ、あったじゃん、ステルスハッキングゲーム、ちょっと待ってタイトルが出ない、ハッキングゲーム、ウォッチドックスあったじゃん。ウォッチドックスの時も例えばだけど、海外でやった時はデルシンのこういう覆面付きとかね、あったんですよ。とかバットマンとかね、あのアーカムアサイラム、あの時とかもものすごいそのバットマンの特典ついたやつとかあったんだけど、日本に入ってくるとないと。だからこういうイメージ的に言うと海外の限定ってもうこんな感じなんですよ。ブレブリセカンドの、これはまあスクエアエニックスなんですけど、このぐらいのもうゲームスペシャル版が届いたら、このぐらいのでかいものが届いてる、海外の、ユーザーのそのスペシャルパックの何開封動画私よく見るんだけど、羨ましいんですよ。もう本当にプレミア感っていうか、これドーンと来て、ワオーとか言いながら、ジーザスクライスとか言いながら開けてるんですよ。でもう中からね、すごいバッと出てくるっていう、ピップボーイ、今回のそのエルダースクロールじゃない、フォールアウト4のピップボーイの同梱版が出ると、まあまあそれは出るんだけど、どうも日本版でも出してくれるようです、ピップボーイ版を。まあ市場がないのに出してくれる、まあ、フォールアウト売れてるんでしょうねうん、売れてるんでしょう。もしくはまあどういう意味があるのかわからないです、ソニーさんがどういう風にやったのかわかんないですけど、まあとにかくピップボーイが入ったものを出してくれる、まあ1万5000とかいくのかね、わかん、全然わかんないけど、その今見せたこのブレイブリーセカンドが1万5000ぐらいなんですよ。でまあそのくらいするんじゃないかなと。まあファンアイテムですよ、フォールアウトももう4つ目ということでね。しかもまあ大体ほらゲームオブザイヤーじゃんフォールアウトで、ゲームオブザイヤーバージョンとか言って出すじゃないですか。パッケージ版7000だったのが、2800円とかで、まあそんな感じで日本でも市場があると見込んでいただけたのはありがたい。まあそういう意味ではないのかもしれないけど、スペシャル限定版みたいのがあまり出ない日本で出していただけるのは非常に嬉しいですね。そして最後になります、私も胸が高鳴りました、The Elder Scrolls Legends、 エルダースクロールの最新作がなんとカードゲームと、ストラテジーカードゲーム、戦略カードということでございます。まあかといってリアル版のこれじゃないです、あのカードゲームって言ってこれじゃない、別にこっちのカードゲームではない、ウォークラフトとかそういうのもないから、その今回はデジタルゲーのカードゲームとなるようです。でもトレーラーではまだもうイメージの部分しか出てなくて分かんなかったですね。イメージだけで見るとエルダースクロールオンラインに近いかなと。去年 E3 でエルダースクロールオンラインを遊んだんですけど、まあ、エルダースクロール大好きな私でもちょっとまあ普通の MMO かなと思ってしまった感じのそのイメージだったんだけど、そのイメージ感を引っ張っちゃってた感じが、若干そこはあれかなと思うんだけど、一番このゲームの目玉です、無料ゲーです、基本プレイ無料、 F2P です、フリートプレイ、日本で普及している、まあ海外でも今ものすごく普及しているんですけど、その形でございます。そして PC と iPad でございます、ハードウェアが、家庭用ゲーム機ではないです、 PC と iPad、これはねすごく嬉しいですね。今現在日本のハードゲーマー、コアゲーマーの皆さんは結構スマートフォンの、ゲーム、この OS というものに不信感ではないですけど否定的な意見がすごく多いじゃないですか。まあそれは別にその市場がね違うから海外といいんですよ。ガチャ課金がどうこうとか、それ分かります、私も分かるんだけど、今現在一番ね
勢いがあって、優れてるとは言いづらいけど、まあその勢いがあるハードっていうのは間違いなくスマートフォンの OS ではないかと思うんですよ。あのソニー OS、マイクロソフト OS、PC などなど含め OS としてお金をかけてくれるユーザーっていうのは、まあコンシューマー、PS4 や Xbox One を買うユーザーじゃん。で、ビデオカードを買い替える、GeForce を買い替えてくれる、新しいゲームのためにね、クラブを買うよっていう人。そして、スマートフォンに限っては、ゲームをやるために買ってる人が少ないけど、これを買うと。ゲームの目的ではないけど、これを買って、じゃあ、この中で売れているアプリ、圧倒的にゲームなんですよね。もうすべてのシェアウェアの中、シェアの中で、ゲームが占める割合っていうのがもう、ものすごいわけで、ゲームデバイスとして確立されてしまってもおかしくないというぐらいですね。まあだってパソコンだってもともとパーソナルなコンピューターなわけですよ。何でもできる。昔ね、パソコン、PC98 時代買うのに何をするのっていうところから入るわけですよ。で、ゲームをするっていうともう怒られるわけですよ。ゲームしたいからパソコン買うって怒られるわけですよ。もうプログラム勉強したい、ワープロ勉強したい、競馬をやり、競馬なんか昔それをオンラインとかでできるっていうのはもうすごい革命だったんですよ。それやるとかね、ニフティサーブやるとか、そういう理由じゃないとなんかゲームって一個落ちる感じで、結構悲観的だったんだけど、でもね、信長の野望とかでみんなキーボードとか覚えていくわけですよ。シムシティとかだってあの頃から出たわけですよ、紙ゲーで。シムシティなんてまさにマウスがあってこそのシムシティだったりするわけじゃないですか。だから、まあ、ゲームっていうのはそういうデバイスを育ててくれるものかなと私は思っていて、去年の2014年、私年末に必ずね、そのゲーム総括の、まとめ動画みたいなの出すんですけど、そこで今年もいろんなゲーム機やりましたみたいなコメントを書いて、Xbox One、PS4、Vita、3DS、WiiU とか並べた中に iPad、iPhone、Xperia、Android みたいのを並べたら、めぐみさんそれってゲーム機じゃないですよねとか、それってゲーム機に入れていいんですかっていうコメントを書かれる方もやっぱりいて、その辺の認知の違いっていうのはあるかなと思うんですが、現状私これもうゲームですからほとんど使ってるの、まあ仕事で使ってるので必須は必須なんだけど、じゃあこれをね、自分のパイの中で1日24時間という時間のパイの中で、それを365日というパイの中で使っている時間っていうのはもうゲームなんですよ。ゲーム、まあゲームだよな。圧倒的にゲームですよ。なんか違う話してんな、 E3 って。まあいいんだけど、それは E3 の総括で話そう。今回はベセスタの話ですね。というわけで、エルダースクロールがカードゲームとして iPad でございます。iPhone ではないです。あの表記だと iPad ってなってたんで、iPhone でも Android でもなく iPad です。つまりでっかい画面の iOS じゃないとダメという形でしょうね。iPad だけのゲームっていうのもやっぱ結構あるんですよね。 iPad オンリー、画面がでかいし、まあ、スペックも違うという感じで、実はこれとこれをマルチにするとまあ手間がかかるんで、どっちかっていう風に決め打ちした方がいい。で、こっちを決め打ちする場合はこっち拡大になるんですよね。だから、まあいろんな理由あってこっちを選んだ、iPad を選んだと思うんだけど、ゲームに向いているのは iPad なんで、当然そこを選ぶのは当然かなと思います。あとは、その北米市場っていうのはおそらく日本とまた若干事情が違って、海外旅行に行くと驚くのが iPad 持ち歩ってる人が多いということですよ。日本でこれこうやっている歩ってる人って少ないっていうか、ほとんどもう皆無じゃん、見ないじゃないですか。海外だと全然見る、全然見るし、
その新幹線みたいなのも乗るとすごい持ってるんですよ。あとは驚く、もっと驚くのが観光地でこれで写真撮ってんですよね。こうやってちょっと日本の観光地では考えられないじゃん。 iPad 出してこうやって写真を撮ってる、こうやって写真を撮ってるっていうのはちょっとあんま考えられないんだけど、向こうでは私割と見るんですよ。それってノートパソコンの時代の時代っていうか、今から20年とか前にノートパソコンこんなでかくてもう重い、何キロもあって重いのを海外の人は持ち歩いてたんですよ。で、重い、そう、よく持てるねって言ってたのが日本人で、海外の人から言うと日本人力ないねっていうのを、私中学生ぐらいになんか小説で読みました。あの海外の人がそういう風に言ってるっていうのを読んだんで、その時はあの私海外全然行けてないんで、あの本の知識で申し訳ないんだけどっていうのがあったんで、それに似てるかなと思います。つまり、何が言いたいかというと、 iPhone と iPad という環境が向こうとまた違うのかなと思いますね。まあとにかくエルダースクロールの最新作が iPad と PC で出ると、もしかしたら今後この形は増えるのかもしれないなと私は勝手に思っています。スマートフォンデバイス売れるんで、市場がものすごいんで出すと。で、 PC ゲームはなくならないと思うんで絶対に続いていく。で、まあコンシューマーもじゃあなくなるかって言われるとなくならないと思うんですよ。それはなくならないよ。映画の単館映画と同じで、ハリウッドは一般ユーザーが見る、バーン見るけど、渋谷の単館みたいなところでね、なんかさあるじゃん、ダンサー・イン・ザ・ダークとかさ、あのパンズ・ラビリンスとかさ、ああいうのを見る大好きな層っていうのはいるわけですよ。そういう風にゲームっていうのは二極化していくっていうのを私は今持論で思っていて、まあ PC とスマートフォンっていう形を取るっていうのは非常に興味深く今胸が高鳴っています、いろんな意味でね。で、こっちではなく、しかもこっちを取ったっていうのが非常にゲーム会社として嬉しいですね。だってこっちで出せば、あの iPhone 用アプリっつってこっちでダウンロードできるんだもん、こっちで遊べる互換で。だけどこっちで iPad 用互換で遊べないんですよ。こっちをこれで遊ぶことはできても、これをこれで遊ぶことできないのに、こっちを取ったっていうのは非常にゲームを優先した、ゲームのクオリティを優先したんだなっていうのが感じられて嬉しかったです。いまだにスカイリムをまたやろうかなと思っている私なんで、まあオブリビオンでもいいんですけど、非常に楽しみだかなと思います。というわけで23分もしゃべっちゃった。すいません、これもう私期間中連続で動画バンバン出していくんで、ぜひね、興味ある方お付き合いいただければと思います。というわけで E3 第1弾カンファレンスベセスタでした。ベセスタでした。噛んじゃった、噛むなこれ、これ噛むな。というわけで、非常にここ数日3日間ぐらいですね、楽しみな毎日になりますよ。いやー E3 やっぱいいわ、やっぱり世界最大なんだなっていう、もう嬉しい、楽しい。というわけで E3 第1弾ベセスタでした。次で会いましょう。バイバーイ。